FX 比較スノーキーのブログの管理人のスノーキーこと小手川幸也です。この動画では確定申告時の FX バイナリオプションの損失繰り越しの書き方記入例についてお話していきたいと思います。でですね、まあ注意点がいくつかありまして、私はただのトレーダーなので、税理士さんではないですし、税務署の人間ではありません。はい、なので、確定申告をするのはまず初めてという前提でお話ししていきますね。そして、必要経費などはかかっていない。まあ、もしくはかかっているんですけども、その申告はしないという流れでいきます。まあ、書籍だったりとか、パソコン代とかね、そういうのも必要経費として認められる場合があるんですけども、もうそこはちょっと入れないと。そして、日本国内の FX バイナリーオプションの損益であるということ。海外業者っていうのはまた税金、税率などが変わってくるので、今回は、そこはちょっと入れないと。あと、税理士さん、あるいは税務署の人間ではないので、正しい情報という保証はありません。必ずね、税務署でご確認をください。まあ、聞いてこれで合ってますかということを聞いてください。でですね、3枚の用紙に記入する必要があります。まずこれ1枚目ですね。ちょっとズームというか一部なんですけども、一部は拡大したものなんですけども、先物取引にかかる雑所得などの金額の損益計算書の、上部、上の部分です。はい。まあちょっと、いろんなパターンがあるので、クリック3665だったりとか、まあこのようにしました。はい。まあこれが1個ですよね。もう外国為替証拠金取引という書き方でも大丈夫かなと思います。A のところに、ね、それだけっていうのもね。今回まあ全部やってるということにしました。はい。で、決済年月日。この撮影してるのは2015年の確定申告時なので、まあ2014年分なので、日付は、2014年12月31日。そして、決済の方法。はい。仕切り、権利行使。まあ、枚数はね、書かなくても多分大丈夫だと思うんですけども、まあ、はっきりわかる方は何万通貨とか、いう書き方をしたらいいかなと思います。はい。で、ここですね。損益による合計。はい。ここを記入してくださいということで、まあ、今回の例では、クリック365とテント FX では、利益が出て、バイナルオプションで50万円損しました。そしてその合計で44万円のマイナスでしたと。それは繰り越したいんです。来年度以降に繰り越したいんですと。3年間繰り越しができるのでね。はい。で、損失が出てる場合は前に白三角をつけてください。はい。これが今言いました紙の上部ですね。そして下の部分にまたこの合計、はい、所得の合計ね。ここ今必要経費っていう欄があるんですけど、ここ、今回は省くということなので何も書かずに、今のそのまま書きます。はい。44万円マイナスになりましたということをここで記入できます。そして、次、2枚目の紙。はい。こちらがですね、平成何とか年、長いんですけども、平成何とか年分の所得税及び復興特別所得税の申告書、不評ですか。先物取引にかかる損失繰越用という用紙の上部ですね。はい。これ、初年度ということなので、ここ、前年までどうこうっていうところあるんですけど、まあ、0、0。はい。前年どうこう、0、0、0。はい。で、まあ、今年の部分ですね。書いていくと。はい。あれ、これ合ってるかな？はい。こんな感じで書いていきます。翌年以降なんで合ってますね。はい。で、その、株ですね。下の方で、まあ、最終的に、いくらだったのかということを書くんですけども、これも今年初めてということなので、もうこの合計はもうこの44万円です。で、ここですね、小さくね、赤字の時は白三角つけないでくださいって書いてるので、白三角はつけてないです、ここの2つは。はい。これで、2枚目の用紙は書き終わりました。そして3枚目ですね。まあ、この今の2枚っていうのは、まあ、その先物取引、まあ、いわゆる、まあ、FX などのその投資をしていない人は基本的に出さなくていいものなんですけども、これが私たちは出さないといけない。で、今回が、これ、まあ、本当のというか、本当の確定申告の、まあ、申告書で、分離課税用というものがあります。そこのですね、ここですね、収入金額の先物取引というところに、これ、マイナスの先ほどの44万円を入れると。はい。で、これで合計3枚分入力というか、書きました。はい。まあ、これね、今ですと、税務署に行きますと、パソコンでね、入力することになります。この用紙はね。先ほど2枚の用紙は多分紙だと思うんですけども。はい。で、ですね、ちょっとね、
動画で、あ、そういう流れなんだというのを、その税務署でね、この YouTube の動画を見ながらっていうのはなかなか難しいと思いますので、今日の画像すべてと、そして書類、今回の書類がダウンロードできる URL も貼って、まあ、その税務署の直接のそのダウンロードのページで書き方も書いてます。はい。ちょっと私のはこれ省略した版なので、もっときちんとね、した書き方知りたい方はちょっとややこしいですけど、そちらを見た方が良いかもしれないですね。あと、まあ、それらが載った URL、ブログ記事の URL を載せておきます。はい。まあ、なので、まあ、そのブログ記事をこう見つつ、書くといいかなと思います。まあ、と言いますのも、実際税務署に行かれたらわかると思うんですけども、かなり混み合っております。はい。で、一人一人にね、つきっきりで教えてくれるわけではないです。基本的にわからないところだけ、読んで、すいませんと読んで、ここわからないんです。あ、こうこうこう書いてください。で、またわからないところが出てくるとすいませんって、それ探さないといけないですね。待たないといけないです。なので、ある程度ね、流れを知っておくだけでも、時間というのは短縮されるので、今回の動画を作成することにしました。はい。ということで、今回は税金に関するお話でしたけども、これ以外にも FX、週末には来週の為替予想、そして FX バイナリーオプション、システムトレード、などなど投資に関する情報を配信していきますので、チャンネル登録をお願いいたします。そして LINE スタンプ、関西弁の小手川兄さん、ちょっとギャグっぽいスタンプなんですけども、こちらも売れております。よければお願いいたします。はい。私のブログはこちらの2つありますので、こちらの2つの検索キーワード、もしくは動画説明欄に貼っております URL よりご覧ください。ということで今回の動画は以上になります。最後までご覧いただきありがとうございました。スノーキーこと小手川幸也でした。